い、皆さんこんにちは、ワーナーレグルビッシュです。では今回は大氷シネマ5明智光秀プレイの続きをやっていきたいと思います。で今回のですね、まず信玄からの主命命令なんですけども、外交朝廷と吉見を通じてきなさいという内容になっていますので、早速ですね京都まで足を伸ばしていきましょう。途中駿府によって家康から軍学も学んでいく。早速家康のもとに行きましょう。まずは茶を振る舞う。用心棒がいなくなった。ついでに駿府の町でね、用心棒も雇いましょうか。さあこの上で技能指示、足軽も悪くないな。まず足軽かな。足軽はもうない。じゃあ軍楽は？軍楽もない。建築は？建築もない。鉱山は？20日間ですね。いいね。これで20日間消耗してしまったので、急いで京都に向かいましょう。で途中駿府に寄ります。酒場によって用心棒、それなりの人を雇いましょう。もう用心棒必要ないぐらいになっているのかなという気もするんですけどね。名前が売れてきたので氏真がいるね。氏真に酒を、そして長三郎。何者だ長三郎というのは。あと座にもよりますか。商家と座にもよりましょう。まずは茶を振る舞ってで何が売ってるかですね。鎖鎌とか売ってるんだな。鎖鎌使う機会はほとんどないから、まあいらないかな。で座にもよります。小金、あ茶がある。これ茶をせっかくなんで大港で売っていきましょう。さてこの後だな。一度京都まで一気に足を伸ばしますか。いやその前にでもな、稲葉山にも久しぶりに忍び込みたい。稲葉山城まで行ってそこからだな。金を置いていけという賊だな。そう私は光秀。さすがにこの光秀の前に敵も臆しますよね。武家宅によります。菊丸は今傷ついてる。利光は茶席。利光に茶は効かないんだな。伝言、藤田伝吾もいますが、一旦これくらいでいいかな。さすがにね、道さんに会っていく気はしないよな。出奔してる身なので。では、大港の町に行きます。何？この賊は、この光秀に戦いを挑んでくるな。ちょ、何？ついに出てくる。おしゃれだよ。いや本当にね、もう公益金じゃないですけどマスクが全然売ってないですね。売っててしてもなんか50枚5000円、つまり1枚100円とかね。背に腹は変えられないとはいえ、ちょっと1枚100円のマスクを使い捨てで買う勇気はないよな。
ってなると必然的に外に出ないっていうね選択肢になりますよね。また続か、大丈夫だな。3人に会ったら2人ぐらいは恐れをなして去っていく感じですかね、今のところ。これ金売却していきます。もう世界的にねマスク、まあ、消毒液含めて感染症予防関係は不足する一方だと思うので、1年ぐらいはかかるんですかね、まともに手に入るようになるには。では公家宅に行って茶席。何、茶道の連達者の称号を得ましたね。さらに茶道、魅力がプラス6ですね。朝廷貢献度7なので、じゃあこのまま贈り物をしておきます。何、茶をもう送ってしまったから無理なのか。まあ、じゃあ口添えですね。これで3000ほど渡して、主命を達成しておきます。でこの後ですけど、どうしようかな。せっかく来てるので伊賀の町に寄りたいが、金が足りないと思われるので、うん、時間が足りないと思われるので本拠に戻りましょう。で署名達成しておきます。で残り20日間でしょ。この20日間を使って忍び宅による。30日か、30日だと無理だね。20日間って本当に微妙な日程だな。どうしようかな。そしたらまた駿府にでも行っておきますか。で片っ端から茶を振る舞っておきます。では表情に入ります。優秀な家臣団揃ってるからね、武田家は。なかなか一番になるのが難しいな。そうだね、今回も虎種長官、この辺りが上位ですね。で今月は合戦か。風林火山も前回手に入れてるんですが、まだ一武将なので風林火山をね使うチャンスがないんですが、今回は光秀も3000の兵を引いて出陣ですね。しかも今回は謙信の本拠地春日山に出陣か。どうなんだろうね。春日山城攻略戦、では始めていきます。まずは援軍の要請をしておきましょう。近場砥石城から兵士3000か、ちょっと少ないな。5000、内藤正豊用の箕輪城から援軍を送ってもらいます。では合戦に入りましょう。ここでもね
先行第一。何、上杉軍が牢城ではなく野戦を仕掛けてきたな。ただこれは逆にチャンスでもある。敵の援軍はまだ後方にいますからね。謙信の本体を叩きましょう。そしたらね、春日山城を攻略しました。これで謙信の本拠地を叩いたことになるので、上杉家をね、まあ、現長尾家になりますが、潰せる絶好の好機到来ということになるかと思います。まあ、体力も相当使ってるね。50以下になってますので、今回は、まあ、表情まで自宅で寝ましょうか。お、正種が来たね。薬をくれた。ありがたい。とはいえ、あと15日しかないという点は変わらないので、そうなると、また、駿府にでも足を伸ばして、ひたすらに、茶を振る舞って信仰を深めておきましょう。まずは酒場に、で、用心棒、それなりの人、それなりの人、カスのやつ結構いるからね。年家がいるな。では城下の方に移動します。武家宅、節祭は加減が悪い。薬を渡しておこう。あとは家康いないのか。結構みんな出払ってるな。じゃあしょうがないね。あとはね、水軍系も全く手つけてないので、水軍にも手を入れておきたいかな。造船所、海賊宅、この辺りにもちょっと足をね、今後伸ばしていきたいですよね。贈り物でも渡しておく。財宝サドギでは戻りましょう。城下に水軍も鍛えたいし、まだまだね、忍者も極めたいし、家康のもとにも通いたいしと、やりたいことまだいっぱいあるからな。軍備を整えましょうと。一応これには素直に従っておき、徴兵を行って、すぐさま旅に出ましょう。徴兵。説得。よし、1200人ね。これでまずは、登場して成果を報告しておきます。で、どうしようかな。今回は、忍者修行でもしておくか。特に、何も得ることなく、残り9日にすり減らされただけだな。軍団長になればね、風林火山を使う場面も出てくると思うんですけど、まだまだ
そんな場面じゃないからな。まずはここでしっかり軍団長になれるように武勲を重ねていくことが重要ですからね。では登場します。過労閣に上がらないと話にならないからな。さあ、魚津城の調略、ここは方針に意見しておきます。軍備で、まあ、却下されたのであれば、そうだな、外交しておきましょう。また行き品に家康のもとに立ち寄ります。いるかなっていうところからですけどね。いない。切磋はいない。みんないないな。せっかく寄ったんで、だったら海賊修行でもしておきますか。操船心得、いいね。15日で済んだというのもありがたいな。造船所、中に入れてもらえなかったので、ともすれば駿府でお茶を買って京都に行きます。このままね、でも本当に新型コロナウイルスの話にまた戻りますけど、見通しが立たないと本当にいよいよやばいことになりますよね。特に気にしているのが給付金の話。まあ僕のね、いた環境を考えると、まあ、給付金は 120% もらえないので、構わないんですけど、ただ給付金をね、例えばじゃあ 100% 保証するとかってなると、じゃあ頑張って今働いている、まあ、医療関係の人とか、まあ、スーパーでね働いている人とかって命を、まあ、危険にさらしているとはちょっと大げさな言い方をするのであれば、そういう状況で働いている人と同じ額を自宅で自粛しながらもらえるっていうのはおかしな話だと思ってるんですよ。なので、まあ 100% 保証は絶対ないねと。じゃあそもそも給付金っていうやり方がいいのかっていうと、まあ、別に日本の場合だとね、生活保護っていう制度があるので、立ち行かなくなったのであれば生活保護を申請したらどうなのって個人的には思ってます。で、生活保護を受給するのって、まあ、時間かかるよねとかっていうのがあるんであれば、その住宅、生活保護を受け取るための期間を特例的に早く審査を進めるとか、まあ、そういうやり方をする方がね、よっぽどいいんじゃないのって思うんですけどね。ここは海賊4人と戦うのか、ちょっと数が多いな。挑発に乗るようなことがあるとまずいからね。いや、まずい。挑発に引っかかった。一番ダメなところに突っ込もうとしてる。ここは負けられない。挑発の嵐だな。はい、切って捨てました。では今日の町に進んでいきます。いや、やっぱり必要だな用心棒は。
先にクゲタクに行って口添えを先にしちゃいましょう。3000ガン。で、同時に茶席も設けておきます。で、五条行ってもどうせ会えないので、座に行って交易金を買って、いや、売って買ってですね。行きましょう。買わなくてもいいかな。そしたら酒場で雇います。それなりの人。その上で36日か。いや、36日だったら海賊修行しよう。で、15日使うよね。これであと18日、海賊宅に行くのも微妙なので、せっかくここまで来たら駿府の町に寄りますか。残り18日しかないのか。となれば城下に行って茶を振る舞っておきましょう。みんな出払ってる人多いね。この感じだと戦争してる可能性もあるな。では戻りましょう。次こそ剣心の息の根を止める。では登場していきます。あ、しまった。先に登場しておかなきゃいけなかった。227下がるとか、マジでとんでもねえミスしたな。先にね、報告をしておかなきゃいけなかった。なんたるミス。ただ税格手に入れましたね。これで地方プラス6。省略方針2件。ここは合戦だ。剣心の息の根を止める。どこを攻略するか。まあ魚津城だな、先にね。見送られた。ここはじゃあ朝廷外交をしておきましょう。はい。というわけで、この先また同じね、朝廷外交をしていくことになりますので、時間もいい時間になりました。今回はここまでにさせていただいてですね、次回またこの続きをプレイしていきたいというふうに思います。はい、最後までご視聴ありがとうございました。内容いかがでしたでしょうか。ぜひ、皆さんの感想やあとアドバイスですね、いただければ嬉しいなと思います。それとチャンネル登録とツイッターのフォローもぜひぜひよろしくお願いいたします。